分かった。はい、じゃ。Hola, Lucy no, Chariba, amigos. Buenos días, amigos de FM Urumal. Les habla Lucy Nao desde el programa de Chariba Amigos. Todos los lunes de 11 a 12 del día para deleitarlos con música de Okinawa invitados. Hoy estamos 19 de octubre. 19 de octubre. En el calendario chino estamos 7 de septiembre. 7 de septiembre. Amigos, todavía en Okinawa hace calor. Bueno, nosotros regresamos de Shikoku el día sábado y ya después le vamos a contar cómo nos fue en el viaje. Aquí les paso con Nao. Minasan, ohayou gozaimasu. 10月19日, 午前11時, 月曜日. Lucy no Ichariba Amigos の時間が本日もやってまいりました。最後までどうぞよろしくお願いいたします。帰ってまいりました。ただいま、はい、ただいま、ただいま、12日に、入りまして、13、14、15、16と四国のそうですね、3県4カ所で、はい、ルーシーの歌声をお届けしてまいりました。本当に四国の温かな皆様の気持ちでルーシーを迎えていただきまして本当にありがとうございました。その話からいたしましょうね。少し今日もスタジオにはゲストをお迎えしておりますが、後ほどご紹介いたします。13日、香川県の高松で第9回青森の会祭りにイン高松お邪魔いたしました。はい、私はですねこのイベントに呼んでいただきまして参加させていただくまではあのようなイベントが県外にて盛大に行われているなんて本当につゆとも知らず感銘を受けて戻ってまいりましたね。ルーシーさん、はい、聞いてました。すいません。はい、高松の方と翌日の高知の方で青森の会のイベントが開催されましたけれども、香川の高松の方では、琉球御殿で予想以上のお客様とおっしゃってましたが150名ほど、びっくりしましたね。はい、そして翌日の高知のではもう200名、はい、高知も第9回を迎えるということで、はい、やはりもうこのイベントが根付いて、沖縄から酒造組合そして、青森の蔵元の方々も参加されてですが、蔵元の方々も、まあ、高知もはまあその全国で行われる33カ所ぐらいで行われる青森の会でも、まあ、トップクラス、やはり長く続いているということもあるんでしょうが、大勢のお客様をお迎えしての会でありましたけども、遠く沖縄から離れた土地で沖縄の出身ではないのにまるで向こうの人なのにこういった青森の味を本当に美味しいんだということをみんなに伝えたいという思いを持ってですね、長く続けてらっしゃるイベントと伺ってます。はい、感動しましたね。感動しましたね。県外でね。そして酒造組合の方々も全面協力ということで、もう何十種類も、はい、お酒青森を持ち寄ってくださってまして、会場にいらっしゃる方々いろんな青森の試飲をなさってました。はい、
そして、この、まあ、琉球王国や、琉球御殿や、高知の方の富山さんを中心にその青森に合う料理をということでいっぱいご馳走が用意されておりました。はい、入ってあちらでルーシー歌を披露しました。どうでした？もうちょっと緊張感動、うん、もう嬉しさももういろいろ、はい、であっという間に歌い終わりましたって感じだったね。あっという間だったんだよね、はい。持ち時間が25分と30分ということで、はい、皆様に聞いていただいたんですが、もう一節ごとに拍手もいただきまして、はい、ちゃんと青森を飲みながら聞いていただけてるんだという感触もありました。はいはい、そして3日目は愛媛松山にあるスタジオオールというライブハウスでルーシーライブを開催いたしましたけども、まるで初めての土地松山で知らない人ばかりの中、一体どんなお客様がどれぐらいの人数の方が集まっていただけるかということで不安と緊張の気持ちを持って臨みました。はい、すごい緊張しましたね。こんなに何度もステージを経験してますが、毎回緊張するルーシーさん毎回緊張するって全然本当に知らない人だよね。ルーシーのことも全然知らない人たち。そうそうそう。で、まあ民謡はやってるかやってないかのもうそういうお客さんもいたから、はい、うん、でこちらに、何度か出てくれた私たちの三線仲間村上よし子さんの出身地ということで、もう本当にいろんなエネルギー、そして、心遣い、思いを持って私たちのそのルーシーライブに、協力してくれたよっちゃんのおかげで会場は満員のお客様がそこにいらっしゃったわけです。はい、だからオーナーの高橋さんがおっしゃってましたが、山崎箱さんのライブを抜きましたよとあんまよくわからないこの例えですが、私ちょっとピンと来ませんが、とても喜んでくださってるということで、優しい方でしたね。はい、はい、お話があったようです。小さな子供さんも、何人かいらっしゃって、よっちゃんとかその三線仲間の方々に、その後の打ち上げでもお話をさせていただいた、すごい温かい仲間でしたね、機会がありましたが、もう本当に三線のことも沖縄の音楽のことも知らない人たちに、もう騙されたと思って来てみてよと、そういった声もかけてくれたということで、騙された方が何人もいらっしゃったということですでもいろんな優しい言葉もその後感想をよっちゃんを通してルーシーにかけていただきまして、はい、本当にありがとうございます。またお邪魔させていただきたいと思います。そして最後の、琉球御殿、宇多津店、今年の7月にオープンしたばかりのお店ですが、そちらの方で、四国ラストナイトを迎えさせていただきまして、社長の新明さん、フランチャイズ形式なんですね、琉球御殿は。その社長、本部の社長でいらっしゃる新明さんご夫妻、最後まで私たちのケアをしてくださいまして、見守ってくださいました。もう高知に連れて行っていただいた時には感動的なカツオの塩たたきごちそうになりましたね。もういつも美味しいのばっかり、本当、ごちそう なってよっちゃんにも言ったんだけどなんでこんな美味しいものばっかりのこの四国から沖縄に移住する気になるのって言ったんだけど帰ってきたらまたそれはそれで沖縄いいとこだなと再確認できた、この四国ツアーでしたけれども、本当にいろんな方々の お力をいただきまして、大成功ということでご報告させていただきたいと思います。どうもありがとうございました。お世話になりました、はい、それでは今日のシリー第1曲目お聞きこの曲をお聴きいただいて、今日のスタジオゲスト素敵なこの方をご紹介させていただきたいと思います。シリーの曲はザ・ブームティダーから何キララ、お聴きください。Amigos, antes de presentar a la invitada de hoy, le vamos a hacer escuchar una canción de The Boom de Kazufumi Miyazawa, Tida Akara, Akara, Nami Kirara, Nami Kirara.
ザ・ブームでティダ・アカラ・ナミ・キララお聞きいただきました。Escucharon por The Boom, Tida Akara, Nami Kirara. そして今日のスタジオゲストはいつもこちらのルーシーのチャリバアミゴスへ、コメントもくださる広島のユキさん、よろしくお願いします。今手話とともにご挨拶いただきましたユキ、向原ユキ、はい、ユキです、ユキさんですよね、うん、だいぶ前からルーシーの応援をしてくださっているという、大先輩、ありがとうございます。そして、うん、まあ、今お聞きいただいた、曲でもお分かりのように、ブーム、そして宮沢さん、大城クラウディアさんといえばユキアンド忘れてはならないのが広島カープ、はい、イエーイ、カープ、カープ、カープ女子といったら怒られました。そんなそんなあ、アマチュアもんじゃないと。そうもう生まれる前からの、そうですね、広島ファン、はい、広島といえば沖縄アニヤさんですよね。そうなんですよ、はい、わかりますよ、うん、よかった、はい、今日は沖縄への、はい、来沖は、そうですね、はい、といったことで今回はあの宮沢さんが、まあ、うん、名誉会長でやっている、はい、クルチの森のイベントが、はい、昨日そして一昨日とありまして、ええ、それに参加しに来ました。もうほとんどスタッフみたいな感じでございますね。クルチの森プロジェクトは、はい、クルチなので旧暦の9月6日に行われる、イベントとしてもう2008年から動いているプロジェクトというふうに、ホームページの方に書いてありますね、歌と三線の昔始まりやインク煮上がりの神の御作と歌われる三線の祖赤インコ誕生の地である読谷村で2008年にクルチの森100年プロジェクトが動き出しましたということです。100年後の子どもたちがこの今はもうほとんどなくなっているクルチで作った三線を手に沖縄の音楽を歌い続けてもらえるようにということで、宮沢さんが提唱したうちの一人として続いているイベントで音楽祭が行われて、3年ぐらい前でしたか、ルーシーも声をかけていただきまして、出演させていただきましたが、今年は昨日、はい、昨日音楽祭がどうでした？盛り上がりましたね。ね、いろんな方が、でもあそこに行った時にそのルーシー呼ばれて時に、うんうん、呼ばれた時に行ったらさ、宮さんがそこら辺の兄ちゃんになってるわけよ、もう子供たちがはいはいはいみたいな感じさあれってもう全国の宮沢さんファンには信じられないような本当に情景だと思うんですけども、はい、そうですね、ね、うん、なんでもないんだよね、そこら辺の子供にとっては。そうですね、大スターでもなんでもなく、まあ有名人だからちょっと近づいとこうみたいなねえ、ルーシーはその時、宮沢さんに声かけていただきまして、野外劇場になりますが、ね、あれは市役所前っていうのかな、の野外、うん、文化センターかの野外のステージ、ね、綺麗な、ね、あのちょっと円形の劇場で、うん、そこその時は光も一緒だった、光、うん、初めて光くんに会ったね、うん、そして最後はあれは島唄でしたね、エイサーと一緒に感動的な、はい、ラストでしたけれども、はい、昨日はラストは進化の茶だった、今や進化の茶、世界エイサー大会そうですねのテーマソング、はい、進化の茶、はい、でラスト昨日は迎えたということでしたけれども、今日はなんか他のラジオの方に皆さんは出演されているということで12時からチャタン FM チャタン FM ニライ FM ニライの方でいいはずよ。でも一度こちらの方に来ていただきまして、クラウディアさんと一緒にでしたけれどね、クラウディアさんといえば明日沖縄この、姫でライブするということですね、もし詳しく情報が分かればまた後ほどご連絡したいと思う、告知させていただきたいと思いますが、さあゆうきさんは、はい、広島生まれ育ち、現在も広島にいらっしゃりますが、よく沖縄で見かけますよ。あー嘘、なんでかな、うん、そもそもルーシーとはどういうつながり、あの地酒、地酒紅茶のステージ、あの
仲間、仲間って言います。大先輩ですけども、ルシが、5年前まで、出演させていただいた、地酒屋校長、那覇市国際通りの地酒屋校長、もうこちらに島さんおいでいただいた時にお話伺いましたけれども、それまで民謡酒場でもなんかディープな世界だったんだけれど、もう子供でも行けるような明るい、うちから行けるようなそんなお店をということで、そこで、沖縄の音楽を聴いていただきましょうということで、開かれた、もうその老舗草分け的な、ライブの聴ける沖縄料理屋さんということで、今ももちろんライブも続いているお店になってますけどもですね。ね、その時にステージ のリーダー奥平先生と、奥平先生、いて、はい、でそのゆきちゃんは先生のお弟子さん、お弟子さん、はい、じゃあその奥平先生の方に、お弟子さんになるきっかけはどんな感じというよりも、その前に沖縄の音楽との出会いは、沖縄の音楽との出会いは広島はやっぱ原爆があるので、どうしても平和学習は厳しいっていうことで、結構濃く内容の濃い感じなんですけども、で必ず8月の6日の前の日5日に登校日になってて、はい、その日に被爆体験者の話を聞いたりだとか、あと映画、平和に関する映画、戦争映画みたいなの見るんですけど、小学校5年生の時にカンカラ三線っていうアニメの映画を見てからに、その時に三線の音が聞こえてきた時に、あ、この音好きだな、なんだなんだと思って、で、あ、三線、あ、まあ、その時はカンカラ三線だったけど、あ、三線って言うんだ、好きだなこの音、弾きたいなと思ってて、で中学校の時に担任に書いた本が、まあ、ろうあ者の話だけど、実は沖縄の舞台の実際にあった、なんだ風疹で、はい、耳の聞こえない方とかがいっぱいちょっと増えて生まれてきて、その時の話だったので、あ、これも沖縄だな、へえと思いながら、まあ、手話も勉強して、でそのその時からも手話、そうですね、中学校の時です、ね、もう自分の言葉になってるんだね、手話が、第二母語、ね、で高校の時にブームの島唄が流行って、高校か、これそうそう好きだった音だと思ってで PV が竹富島だったんですよ。で赤瓦が見えて白い砂浜が、で、よくあれですか、カラオケに行くと見れる、そうそうそう、それです。すっごい若い宮さんがすっごい若い高顔の美少年が映ってるやつ、そうですね、はいはい、あれ見て、あ、赤瓦が見える沖縄で、沖縄の人にいつか三線習いたいなっていうのがずっとあって、そして三振はそれまでは触ってない。触ったのは23歳。おお、変えたのが23歳だったから。で、三振ず、2、3年自分で独学で、まあ、クンクンシーとか音聞いてからにできたけど、歌が歌えないんですよ、やっぱり。全然、言葉がわからないし。乗らないから、もう全然、あ、やっぱり沖縄に行って習わないといけないと思って。で、切って、2年ぐらい、約2年住んでました、那覇に。あ、住んでたの、そうなの、はい、ルシー知ってた、住んでたの、住んでたのは私行った時にはもうまだ、だから2006、違う、でも26の時だから、あと縛れるね若いからいいさ、2005年、5年ぐらいに多分はいたと思う、あの頃に、住んでた、じゃあ私地酒屋横丁入った、見てた、入った時見てた見てました、あ、その時はもう住んでた、あ、はい、私行ったり来たりすると思った、ねえ、そうだからまた来たのみたいな、いやいやいや、そうじゃないけど、すごいよくね、いつもゆきちゃんが来るねそうそうそう、住んでたんですよ、で今お姉ちゃんを一緒に、ユニットとして、はい、うないの会というふうな名前のユニットとして、ライブ活動もされてるんですけど、お姉ちゃんを引っ張り込んだわけ、あ、彼女は彼女でやっぱりちょっと沖縄にこう惹かれる部分があってから、別ルートで、あ、そうなの、それぞれに、そうで、自分も広島帰った後にやっぱり一人でやるの寂しいから、はい、楽器苦手だったけど弾いて、ちょっとずつ教えて、でうないの会結成、そうです、すごい、まあ、結成って、はい、うないの会といえば、
私たちが最後にお邪魔させていただいた、琉球御殿、うだつ展、うたず、はい、うだつ、うだつ展にポスターがありました。ポスター恥ずかしい。2人のネーネーと一緒の、ないのかいの、うん、恥ずかしいさ。今年の何月で、9月9月に、はい、連休シルクうだつ展で、うないの会のライブがあったということですよね。はい、広く広いよね、あっちね。はい、広いです。ハッサミような奥まで見えないけどな。まずさ、一応高松松山、はい、うん、あ、じゃあ高松高知松山から入ったうだつ展だったわけですよ。で、駅に降り、私電車で行ったから、うん、駅に降りたらさ、閑散としてるんですよ。駅前が広くて、広いね、なんか空き地みたいな感じで、ってここに沖縄料理屋っているあるわけかと思ったら、この駅前にある大きなサンルート、ホテルサンルートがボンと立ってて、何か見に来るものがあるのかなって、このホテルに泊まるだけの何かがあるのかなっていうのもとても疑問が いろいろいっぱいあって、でそのホテルの1階にドーンと広い琉球御殿、うだつ展が あるわけですけども、びっくりしました。あの大きさってめったにないじゃない？そうですよ ね、うん、広い沖縄料理屋で、そうこうしてるうちにその時間になるともう店内もいっぱいのお客さんにぎやかさすごいなと思いましたよね。でもさ、すごいあの便利でさ、ホテルの泊まってすぐ下に移動ができるから、ホテルの部屋がもう楽屋に使えるという、ね、とても便利な、私たちにとってすごいいいところ、いいとこだったんですが、本当に毎晩駅飯にぎわう、そう、駅すぐにぎわうって毎晩ね、すごいですよね。毎日なんか満席って聞いたら嘘だろうと思って、ね、その琉球御殿さんとの縁は、うん、縁はあのずっと広島で応援してくれてる人が、もういつかあそこでライブやってやってって琉球御殿でやってって言ってて、でカーナーのライブがあった時にちょっと一緒に行って、でご挨拶、社長、新名社長とご挨拶して、でじゃあライブもうやろうやろうって言ってくれたんで、じゃあここならもうすぐできますよって言って、9月に、はい、すごい親切なおふさいね、本当に。あの見かけは怖いわけ、ちょっとねあのさノーコメントいやいや本人もおっしゃってたので、徳原成文先生の弟みたいな感じで、で今ねタバコも、3日前4日前のお誕生日をきっかけにやめるということで、何手たいてたか分かんないでもこれでまた太るじゃん、ますますそっくりも双子みたいになると思いますけど、まあ成文先生と全く同じで見かけによらない優しさね、もう何か何までケアして、音響のこともケアしていただきまして、あの土佐でも高知でも、はい、土佐で高知でも、そういったあのライブ活動も、よくなさっているという勇気ですが、広島の方では定期的に、はい、うちな沖縄料理屋料理店うちな、どういうとこにあるんですか？広島の繁華街と言われる、はい、広島市内の、市内の、はい、中区流れ川っていうところに、中区流れ川にある、はい、沖縄料理店うちな、そうですね、オーナーが荒垣修さん、そう、はい、そこで、毎週金曜日の夜9時から2回に分けてステージを担当されているということですね、はい、広島のそういった三線事情というんですか、沖縄音楽事情はどんな感じですか？あ、結構グループとかもありますね、うん、あ、このライブしてるような、ライブっていうか、まあ、習うところっていうのはたくさんあると思います。教室が、はい、そうですか。広島三線クラブっていうのが多分一番大きいんじゃないかなと思うんですけど、昔からあるみたい。広島の方にもまだルーシアお邪魔させて、ぜひ来てください。待ってます。おー、ケアしますありがとう。本当にね、あちらこちらで、まあ、もちろんルーシー三線やってらっしゃる方の中にはルーシーをご存知の方もいらっしゃいますけれども、まだあの沖縄の音楽のことはあんまり慣れてない方々にお会いして聞いていただくということは本当に大きな、仕事だなと思って、ルーシーにとってもその出会いも大きな宝物になるな、大事な宝物になるなって毎回感じて帰ってまいりますが、それではここいらで早速、2人のコラボ皆様にお届けしたいと思いますが、その前にスペイン語で勇気のことを紹介してもらいましょうか。Amigos, la invitada de hoy día es Mukai Hara Yuki.
向井原ゆ、雪向井原ella es este, de Hiroshima de la prefectura de Hiroshima y ella practica el Sanshin también es profesora de Ryukyu Minyo Kyokai en la misma asociación donde estoy yo ella practica el Sanshin desde hace 12 años atrás también este ¿cómo se llama? Ella canta en el local de Uchina en Okinawa Ryori Uchina los viernes en la noche este local es este el dueño de este local es este Osamu Arakaki esto queda en Nagaku Nagarekawa Nakaku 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 Nagarekawa en Hiroshima ella también este cantamos este, juntas en el Jidake Yokocho en esto queda en el Kokusai Dori este Jidake Yokocho este el stage estaba a cargo del profesor Okuhira Yukio Okuhira sí bueno aquí este juntas vamos a cantarles unas cuantas canciones かしてもらえますか。何から行きましょう。何から行きましょう。はい。一緒に歌う。うん。はい。一緒に歌いましょう。一緒に。はい。お願いします。超デゴアブシ。超デゴアブシ。おお、はい。じゃあ、amigos, este, la canción que le vamos a contar primero es 超デゴアブシ。Oh, shit.
がとうございます。ありがとうございます。ブラボー。あー楽しいね。楽しいですね。はい、特にこの超低音が嬉しい、はい、選んだ理由、選んだ理由やっぱ持続横丁で、うん、自分初めて一緒に歌ったので、はい、あこれは歌いたいなって、もう来る前から勝手に三振持ってくる前から確認しなかったけど持ってきたけど、ね、でもあの地酒っていうのはあの沖浦先生を中心に、うん、ジョージはだいたい女の子3人でした。はい、3人の、うん、シスターズ、はい、オプリア&シスターズ地酒シスターズね、1日3回ぐらいステージがありましたよね、はい、とても華やかなステージでした ね、 そうですね。私も3回ぐらいあのルーシーと出会ってからお邪魔させていただいたんですけども、はい、お料理も美味しく、はい、もう中心ですからね、国際通りの、うん、今もありますがその2階にある、うん、外からも見える、ね、見れるからね、とても入りやすい素敵な、はい、お店ですけれども、奥平先生といえば噂に聞くといろんなハイテクを駆使したお稽古ということですがどんな風にお稽古、あの、県外にもお弟子さん多いじゃない、はい、どんな感じにお稽古進められてるんですか。インターネットスカイプっていうんですかね、はい、スカイプ私とってもアナログだからそれは分からないんですけど、うんうん、そういう琉球は直接通って習ってる、通ったり、あと先生が作ってくれた動画を、うんうん、スマホに取り込んで、すごいよね先生さん、そうそう、すごい、あの今はあの那覇市の神里原ですかね、あっちは農連っていうか、うん、海南の下の方のとこにうるまの島というお店をなさってますが、はい、そこでも歌詞を見るって言ったらシャクシャクシャクって言って画面にパーンって全部あれ入ってるよねかなり、はい、ね、なかったことはないぐらいの、すごいね、今もライブでお出になってますが、そちらの方で、そうですね、月木金だった、月木金、でお稽古に勇気が行くと必ずお蕎麦作ってくるという、蕎麦もよく食べますね蕎麦付き稽古、そうですね、いつもあの週に2回住んでる時通ってたんですけど、うん、木曜日は夜までやってきて、お仕事帰りに行ってから、あい先にご飯食べれっていう、晩ご飯食べてからの稽古だった、このうちなんちとしての、ね、このおもてなしというか心遣いがね、嬉しい先生ですよね、はい、この奥平先生も見かけちょっと怖いけどやっぱり優しいねお話ししたら ね、 怖いんですかね、はい、この人睨んでるように見えるさね、あでも優しい先生でしたよ私今回まあ県外にも久しぶりでしたからね、ルーシーさんに行って、うん、またいろんな方とお話しするときに三振やってらっしゃる方は、うん、私たち沖縄の人間はだいたい週2回基本的に稽古っていうのがあるわけよ、うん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 、だけど向こうの方々は先生を呼んでもらったり、呼んで沖縄から呼んだり、うん、またいろんなところでお稽古場を持ってる先生方に習ってることが多いから、うん、月2回とかさね、まあ、ね、多くても週1回あるかな、うん、といったお稽古の中この曲を身につけ、そしてコンクールにも挑戦、また勇気のように、うん、勇気2009年、教師も取ってますけどさそういったようにこの力をつけていくということに本当に頭の下がる思いがしましたよ、ね、はい、私、ゆきちゃん の、 あの今あの少しずつ記憶が、うん、そう読み替えてきた、はい、うん、教師免許を受ける前になんか居酒屋場で練習、うん、練習って舞台で度胸つける意味でもね、もうあのカーディーク感動しましたありがとうございます、すごいカーディーク今日来てる、カーディーク、うん、イエーイ、本当に久しぶりだけど、うん、普通のうちの家ができないのにさ、はい、この難しい、うん、県外の方がさ頑張ってらっしゃるんですけど、すごい前ノートで奥平先生はモニター出てくるけどノートに全部書いてあるね、ゆき、レパートリーのやつ、ね、すごい勉強してる、とんでもないですよ、じゃあ急ですがカディ君お願いしていいですか、2番目で、はい、はいはい、よろしくお願いします、お願いします、チャルポリゆきちゃんラカンションカディ君、さあさあさあ、
何三振歴は何年になるって言ってましたっけ、習い始めては12年ぐらいです、うん、すごいね、はい、12年でもこんなふうできないよ普通。いやいやいや、そんなことはないぞすごいね、うち年中歌ってるみたいよ、ありがとうございます、ね、ね、すごい嬉しいです、本当に感動しました、とんでもないです、もうすごい嬉しいです言っていただくと、やっぱりね、この奥田先生の指導のもと、はい、ゆきちゃん の、 あの努力も勉強もすごいと思って、ありがとうございます。じゃあ今日はせっかくですね、またルーシーとのコラボで一緒に歌ってもらいたいと思いますが、次は何を、ユンタン最近あの、はい、習ったという、ついつい最近習ったばっかりに、はい、入ったばっかり、あ、本当ですね、読谷でイベントだったから、なんか読谷って入ったのがなんかないかなと思って、いい曲ですね、それ楽しい曲ですね、はい、これもね、ね、はい、それでお願いいたしましょうか、あぜひ私はそ、ちょんちょんしです、あ、本日私はちょんちょんしです、ゆきちゃん、はい、私はたきはしたしま、ようやく口ちゅさよ。
なってるね、完全に、本当にすごい合ってますかね、私の。私今日初めてユッキーの歌を聴かせてもらったんだけど、本当にね、うちのやつみたいにね素晴らしいね。ありがとうございます、頑張ります。沖縄に来てまたライブするというような予定はないですか？予定はないですけどね、はい、全然やってほしいね。ありがとうございます。だいたいやるって言ったらいつもこのうないの会としてねえねえと一緒にやる。あ、一人でもやってるんだ。そうですね、うん、待ってますよ。沖縄でライブをやるね。沖縄ライブは。じゃあルシルシさんとして。応援に行くよね。応援ね。応援に行く。もちろんもちろん。ありがとうございます。もう。まあ、残り少なくなりましたけども、もう一曲で歌ってもらえるんだっけよね。はい。はい。大丈夫。はい。はい。はい、お願いします。ルシにとっては、シュレイの島。懐かしい歌ってさっき言ってましたけども、シュレイの島。はい。あの、ユキはだいたいどんなライブではどんな曲を中心にみたいな感じでやってるの？なんか、まあ、ポップスが多いんですけど。ああ、ポップスもやる。やっぱ広島ではポップスが多いんですけど、うんうん、民謡コテコテの好きな人もたまにいるので、うんうん、あとうちなんちもやっぱ広島もたくさんいらっしゃるので、そういう時は結構民謡。喜んでもらえるだろうね。そういえば私たちが月2回出演させていただいてるオモルドゥンチも広島には支店があると言って、ね、まだ行ったことないんだけどさ、うんうん、ユキ行ったことある？あ、一度行きました。本当、はい、同じようにライブやってるみたいですけどね。はい、その時はあのカーナーがやっぱり広島に来た時にライブやってるっていうから、うんうん、じゃあ行こうかって言ったりとか。お、うんうん、そうなんだ、はい。ぜひルーシーも広島の方にお邪魔させていただける日が来るといいと思うんですが、それでは2人で今日のラストソングはこのシュレイの島。オールバージョンでいいですか？もちろんです、お届けしたいと思います。お願いします。はい、よろしくお願いします。嘘知れるの
2人のユニットでやってくださいよ。ゆき、本当に今日はありがとうね。とんでもございません。あの、いつも番組も見守ってくれて、コメントもいつも寄せてくださって、ありがとうございます。ありがとうございます。また時間があったらいつか遊びに来てください。はい、ありがとうございます。じゃあ、一週まで。Amigos, muchas gracias por acompañarnos hasta el final y nos vemos la próxima semana. Chao. Chao.